動いてない。あ、動いた。息ついてるの多分。あ、服なんて言ったっけ？白むつ。白むつ。正解。白むつ。やったー、白むつ。やったー、白むつ勝ちだ。また白むつ。ふたつ当たったー。まだいい。服の当たり。うん、なんかいるぞ。黒ムツっぽいな。あ、網。よいしょ。いや、大丈夫。うん。まあ、ついてないよな。あ、やっぱり。ちょっと待って。な。いや、魚もついてる。けど、お祭りもしてるか。大吉、ちょっと糸さ。あ、大吉の何メーターになった？巻いちゃっていいよ。ダメだな。ゆっくり巻いて。ちょっと待ってて。あ、待ってて。わかんない。なんかついてる。でもいいや、そのまま待ってろ。パパの先あげちゃう。うん、わかんない。ちょっと待って。メダイかな。メダイだ。ちょっと待ってろ。あ、うん。大吉、ちょっと網ですくっちゃう。あ、ちょっと待ってろ。先入れちゃう。ちょっと待って。メダイ。なんか、ちょっと待って。わかんない。で、今、多分あれだな、絡まって逃げちゃったかも、大吉の。結構いいサイズだね。メダイ。これ超ヌルヌルだから。へへ。気持ち悪いよ。ぬるぬるして。
あー、一匹針切れちゃったな。針が切れちゃった。パパの一匹。大吉、自分とこ行って。大吉、巻いて。巻いてくれよ。巻いてくれって。竿一本でやろうかな。忙しい。あいつら何もやんねえ。やっぱ長時間巻いてんのが飽きちゃうみたいな。ああ、大吉の逃げちゃったよね。ちょっと待って、上がるよ。うん、なんかついてる。痛い。やばい。よいしょ。うん。白も白。まだいる。白っぽいな。あ白。うん。ちょっと待って。大吉の釣れた。うん。どいてどいて。痛い、パパ、針が刺さった。お、なんかついてるぞ。あ、やばい、危ね。なんだこれ。やばい。よいしょ。なんだ、黒ムツか。ちょっとどけ、大吉。お、まあまあだな。よいしょ。うん。おー、でかい。ジャンボ黒ムツ。よいしょ。うん。